海外の高級レストランから引き合いもあるトコロのホタテだが、加工後に大量に残る貝殻は産業廃棄物となり、長年地元を悩ませてきた。この貝殻を原料に除菌消毒剤を作り、新型コロナウイルス感染症の蔓延に挑む企業がある。ユニカ食品株式会社。創業から四半世紀にわたりカルシウムのサプリメントを提供してきた専業メーカーで、カルシウムの吸収率の高さで世界特許を持つ。既存の経営資源を生かしてコロナに対応していくビジネスの流儀とは。賢者の選択、フュージョン。